記者会見を行います。福田知事よろしくお願いします。はい、それでは町議の結果から申し上げます。一つ目に、応印を求める手続きの見直し結果およびマイナンバーカードの取得状況について申し上げます。行政手続きのオンライン化の実現に向けて、県民からの申請等にかかる手続きのうち、応印を求める手続きについて昨年度見直しを行いました。県で応印を求めていた全4561手続きのうち、当初県で見直し可能としていたものは3309手続き、率にして 72.5% でありましたが、その後国における法令、政省令等の見直しもあり、実際に応印が廃止、予定も含めてできた手続きは4443手続き、率にしまして 97.4% と大きく増加いたしました。今後の取り組みといたしましては、応印を廃止した手続きについて、利用者が多い手続きから優先的にオンライン化を進めるとともに、応印を存続する手続きにつきましては引き続き応印の必要性を検討し、適宜見直しを実施してまいります。また社会全体のデジタル化の基盤となるマイナンバーカードの取得促進に率先して取り組んできたところ、県職員の3月末時点での取得状況は 91.7% となりまして、昨年12月末の時点の 59.3% に比べ 32.4 ポイントの増と大幅に上昇いたしました。職員につきましては 100% 取得の目標達成に向け、引き続き全庁を挙げて取り組んでいきますとともに、年内の県民のマイナンバーカード 100% 取得に向けては、市、町、企業、団体などとも連携を図りながら、カードの取得を促進してまいります。次に、栃木ビジネス AI センターの開所についてであります。本県産業の持続的な発展とソサイティ 5.0 実現の加速化を図るため、県内企業における AI 等の導入利活用を支援する拠点として、名称を正式に栃木ビジネス AI センター、栃木ビジネス AI センターと決定しまして、5月31日月曜日、栃木産業創造プラザ内に開所することといたします。同センターでは、企業訪問等による普及啓発や AI 等の導入を検討する企業などに向けた個別相談など、企業の状況に応じたきめ細かな支援を行うとともに、製造業やサービス業などで活用が進む AI 等の技術を体感してもらえるよう、常時10種以上のソリューション、製品ですね、これを展示することとしております。AI 等の技術を体感してもらえるよう、常時10種以上のソリューションを展示することとしております。また、企業における AI 等の理解促進のため、企業担当者を対象としたワークショップを開催して、導入効果の高い業務の検証などを行うほか、AI 等の基礎及び専門研修講座により、未来技術に対応し、企業の成長に貢献できる人材の育成にも取り組んでまいります。今後、ここを拠点としまして、県内関係機関と連携を図りながら、企業における AI 等の未来技術の導入を促進し、栃木未来創造プランに掲げた将来像、魅力ある多彩な産業が活力にあふれ、豊かさを
豊かさに満ちる栃木の実現に向け積極的に取り組んでまいります。なお会所にあたりましてはオープニングセレモニーを開催するとともに基調講演や展示ソリューションに関する個別相談会なども行うこととしておりますので、ぜひご参加願いたいと思います。次に報告事項が1点でございます。4月の10日11日の構想によりまして、農作物の被害状況および栃木県農業業災害対策特別措置条例の適用について申し上げます。4月の10・11の構想によって梨の被害が発生いたしました。詳細な被害調査を行ったところ、被害額は4億3830万4千円となりました。被害が甚大であり、市町から要望があったことから、本日4月27日、栃木県農業業災害対策特別措置条例を適用いたしました。条例の適用によりまして、梨の生産を維持・増進するための助成や、経営の安定化に向けての資金融通などの措置を講じることといたします。引き続き、被害農家に対しましては、時期作に向けた管理が適切に行われるよう、被害状況に応じたきめ細かな技術指導を行ってまいります。以上です。それでは皆様からの質問をお受けしたいと思います。はじめに、幹事社の東京新聞さんお願いします。東京新聞の小川と言います。よろしくお願いします。幹事社からは新型コロナウイルスに関連して、2つお伺いしたいと思います。1つ目は先週の対策本部会議後の会見と重なる部分も多いかと思うんですが、その後4月25日に東京、大阪などで緊急事態宣言が発生するなど、こういった全体状況に対する受け止めと、大型連休、直前に、が間もなく始まりますけれども、県民や事業者への呼びかけを改めてお願いします。それが1点です。もう1点目は高齢者向けのワクチン接種が始まりましたが、供給量が少なかったり、その後のスケジュールが明確化していないことなどからですね、予約が殺到するなどの、事態が発生しています。県としてできることというのは限られているのかもしれませんけれども、何か対応やお考えがあれば、お教えいただきたいと思います。以上です。はい。まず、新型コロナの感染状況についてですけれども、全国で感染が拡大する中、政府は4月の23日、緊急事態宣言を行いまして、東京都、京都府、大阪府、および兵庫県を緊急事態措置区域とするとともに、本県に隣接する埼玉県を含む7県を、まん延防止等重点措置区域といたしました。今回の宣言につきまして、直近の感染状況や病床の逼迫度等を踏まえ、人の移動が活発となるゴールデンウィークを目前に、迅速かつ強力な対策を講じることは重要なことであると考えており、2週間程度の期間に強力な措置を講じるとのことであるので、感染状況の推移を見極めつつ、適切な感染防止対策に取り組んでもらいたいというふうに思います。本県の感染状況につきましては、第4波の入り口という状況であります。近隣都県における感染拡大の状況を踏まえると、今後も強い緊張感を持って、感染防止対策に取り組む必要があるため、4月23日、本部会議を開きまして、改めて感染拡大区域への移動の自粛や、感染対策の徹底など、県民、事業者にお願いをしたところでもあります。しかしながら、先週末の東京近郊における人の流れは、以前の緊急事態宣言と比べて、
減らないと、減っていないと。緊急事態宣言発令前の駆け込み、外出などが大きく報道されるなど、このままの状況では、ゴールデンウィーク後に新規感染者数が大幅に増加し、医療崩壊を招くという最悪のシナリオが現実になりかねないところであります。国におきましては、このゴールデンウィーク期間中、緊急事態措置区域等への移動は控えること等について、SNS などさまざまなツールを通じて、強力に発信してもらいたい、過日の知事会でも申し上げたところでございます。栃木県といたしましても、感染の連鎖を何としても食い止めるため、強い緊張感を持って、今後とも全力で各種対策に取り組んでまいりますので、県民事業者の皆さんにおかれましても、このゴールデンウィーク、危機感を持って静かに過ごしてもらいたいというふうに思います。次にワクチンの問題ですけれども、市町が当該市町における接種対象者に対し、接種券を送付することとされていますが、ワクチンにつきましては、住民の関心が非常に高く、多くの方が接種を希望しているものと考えられることから、接種券を一斉に送付した場合などは、予約や問い合わせが集中し、市町の対応が追いつかない状況が生じているものと推察されます。県としては、市町から住民への接種券の送付にあたり、予約に円滑に対応できるよう、予約受付体制に応じて、年齢階層別、地域別等により、段階的に実施するといった順番や時期を工夫する対応策を助言するなど、市町を適切に支援しております。内閣総理大臣からは、4月23日の記者会見におきまして、希望する高齢者に7月末を念頭に、各自治体が2回接種を終えることができるよう、政府を挙げて取り組んでいくとの発言もありましたことから、県といたしましても、このスケジュールに合わせて進むように、市、町とともに取り組んでまいります。また、県民の皆様も、引き続き感染防止対策を徹底していただきながら、安心して接種の機会をお待ちいただくよう、ご協力をお願いいたします。また、住民へのワクチン接種を計画的かつ円滑に推進するためには、ワクチンの具体的な配送日、量などの具体的な情報を早期に把握することが重要でありますことから、県としては、全国知事会や厚生労働省内に設置されている自治体サポートチームを通じて、さらなる情報提示を求めるなど、引き続き市町が円滑かつ着実に接種を進めることができるよう、支援してまいりたいと思います。以上です。はい、それでは各社の皆さんからお受けいたします。はい、NHK 有馬さん。 NHK の有馬と申します。先ほどの幹事社質問等もかぶるんですけれども、コロナ関連で何点かお伺いできればと思います。先ほど知事から緊急事態宣言に関する受け止めのご発言がありましたけれども、ゴールデンウィーク前というふうな時期を踏まえてですね、県内への今回この緊急事態宣言がもたらす経済的な影響に関してはどういうふうに捉えているのか改めて教えてください。ゴールデンウィークは観光業、飲食業も含めた観光業など書き入れ時でありますので、特に栃木県の観光は首都圏4都圏で支えられているという実情があります。ついてはそこがまん延防止等重点措置
区域、さらには緊急事態宣言と、こういうことになりまして、県境をまたぐなと、こういう強いメッセージが各知事から発せられておりますし、我々も注意しろということは申し上げてますけれども、そういう中で迎えるゴールデンウィークは、各業者さんにとっては大変厳しいものになるであろうというふうに思っております。これまでも相当体力を消耗しておりますので、さらにここで追い打ちがかかって、事業継続が困難になってしまうと、このようにならないことを祈るばかりでございます。厳しい状況が続いているというふうに思います。はい、ありがとうございます。厳しい状況ということだと思うんですけれども、その経済の支援策についてもお伺いしたいと思います。一家族一旅行の事業などですね、なかなか感染拡大が落ち着かないと支援策は打てないものかと思うんですけれども、新しく飲食店への認証制度等も始まりますが、受け入れる側ですね、今後感染が落ち着いた際に受け入れる際の準備として、事業者の方にどういうふうな取り組みをしてほしいか教えてください。コロナ禍にあっても、このような感染状況、栃木県内における感染状況にあっても、飲食への欲求というのは高いものがあるというふうに思っております。しかし、そのことによって感染するのではないかという心配、不安が外出を控えさせているということになりますので、認証制度によって、より安全な飲食店の色分けができることで、だったらそういうお店で食事をしてみたい、あるいはお友達と会ってみたいと、こういう行動にも結びつくのではないかというふうに思っておりますので、認証制度、5月の中旬から受付予定になっておりますけれども、速やかに認証を行いながら、多くの県民の皆様が安心し、より安心して足が運べるように、認証制度の普及に取り組んでまいりたいと思います。はい、ありがとうございます。やはり今後支援策を打つにあたっては、そういうふうな感染対策がきちっとされているということが前提になるというふうな理解でよろしいでしょうか。インセンティブを導入するにあたっても優先していくということになります。県民の皆さんにはお店を選んで利用してもらう啓発活動を行ってまいりたいというふうに思います。はい、ありがとうございます。最後に変異株の状況についてお伺いしたいと思います。ここ数日割合というかですね、感染のされる方が増えているように見られるんですけれども、現在の県内 の, この変異株の状況についてどのように受け止めているか、そして昨日おとといとですね、関連性がある若者の変異株の感染者が多数見られたと思うんですけれども、こちらクラスターになるようなものなのかどうか、今後認定されるようなものなのかどうか、その点について教えてください。じゃあその横断の件は、徐々に変異株の割合が増えている。3月、そして3月に比べると4月はもう格段に増えているわけです。さらに医療機関、そして宿泊療養施設などからの検体も採取をしてスクリーニングをするということになっておりますので、全体の数が増えるのは、検体の数が増えるんですから全体の数が増えるのは当然なんですが、比率が高まっているということについては注視をしていかなければならないというふうに思っております。それらの状況についても県民に周知をしながら感染の防止に努めてもらえるよう取り組んでまいりたいと思います。じゃあ後段の件、はい、すいません、それでは後からの質問の方なんですけれども、確かにですね、今の変異株に関する関連のある方というのが昨日の報道、昨日のですね、公表資料等でもさせていただいた
をさせていただいたところです。でそれについては現在保健所の方でその関連性なりですね、状況等を今詳しく分析しておりますので、今日以降ですね、もしも関連があって、それが感染がその集団での発生だということであれば発表させていただきたいと思いますので、今しばらくお待ちいただければと思います。3月までのスクリーニング検査は244件のうち4件が変異株と、4月から26日、今月26日、4月1日から26日までの間、325件のうち77件が変異株ということですので、比率は3月、4月では、件数も増えてますけれども、比率は非常に高まっていると、こういう状況です。はい、ありがとうございました。はい、産経山沢さん。よろしくお願いします。土地丸安心認証について伺います。もうすでにですね、取り組み宣言という同種のですね、制度があるわけですけれども、これに加えて新たなこういう制度を設けるというこの狙いについて改めて伺いたいということ、以前山梨モデルにも言及されていましたけれども、どのようにこの制度に、参考にしたのか反映したのかお聞かせください。はい、今までのは業界のガイドラインにのっとって、自己宣言ですよね。で、セルフチェックを行ってできていると思えば土地丸安心宣言じゃなくて、今までのやつは土地丸取り組み安心取り組み宣言と、これをお店の中に表示をしてくださいということで進めてまいりましたが、今回の件については行政がチェック項目を審査項目を用意して、それを今委託になる人も委託になる場合もありますけれども、場所によってはですね、それらを自ら行政が確認をして、実施よチェック項目が実施されているということになって初めて、ステッカーがもらえる仕組みになっておりますので、自己宣言と、県がお墨付きを与えると、これが大きな違いになると思います。ついては利用者の安心をさらに高めるものになるものというふうに考えております。ありがとうございました。もう一点がですね、この制度についてですね、認証を受けるときには、きっちりやって、その後ちょっと緩むんじゃないかというような、そういうことも、なきにしもあらずかと思います。その対策がちゃんと続けられているかどうかという実効性をこうどう担保していくのかと、どれくらいの頻度でこう見回りとかですね、していくのかと、マンパワーの確保についても考えをお聞かせください。定期的な見回りも考えていたっけ。はい、今の話のようにステッカーさえもらっちゃえばもういいやと、こういうことにならないように、行政が定期的な巡回をするということも一つの方法、さらには利用者、他の県では利用者が行政に対して、お店はそんなこと言ってるけれども、表示はそうなってるけれども、中身は違うねと、こういうことが、行政側にそういう利用者の意見が届くような仕組み、両面、今考えられることとしては両面を取り入れることも含めて考えながら、継続性ですね、取り組みの継続性を担保させるということも考えていく必要があるというふうに思います。ありがとうございます。はい、それでは読売草竹さん。読売の草竹です。押印廃止の意義についてお伺いします。
押印が廃止されて、オンライン化されていくと、県民が窓口に来ずに、インターネットでできるなどの利点があると思うんですけれども、今回 97% ということで、大半の押印手続きが廃止されたことが、県民に与える意義について、知事はどのようにお考えでしょうか。押印ですとオンライン申請と、これはセットで取り組んでまいりますので、大きな視点で捉えれば、新しい日常、あるいは行政、業務の効率化という、非接触型の日常生活と、こういうことへの意識改革に大きな視点で捉えればつなげられるものというふうに思います。行政の立場からすれば申請者の負担を軽減するということで行政の効率化を図るということになっていくというふうに思います。続けてちょっと話題変わるんですけれども、県内 の各種首長選挙についてお伺いします。先だって行われた足利と佐野の市長選挙で新人候補が現職候補いずれも敗りました。真岡の市長選でも現職候補に対して新人候補はかなり接戦に追い込むような展開になりました。ちょっと地域事情はそれぞれあると思うんですけれども、今月の首長選挙で見られた現職の軒並み苦戦になるという状況について、知事はどのような感想をお持ちでしょうか。足利と真岡を同一視はできないと思います。足利につきましては市会議員さん、市議の皆さんが中心になって災害対策やコロナ対策などについて現職の市長の取り組みについて満足のいくものではないということが、例えばそういうことが、そういったことが根底にあって新しい人にリーダーを担ってほしいという要請活動につながっていった。それが自民党の推薦ということに結びついていき、2回の選挙で自民党推薦をもらった現職が草の根選挙に徹したと、その結果が組織選挙が草の根選挙を組織選挙が草の根選挙を上回ったと、こういうことが数字に表れた。一方、真岡につきましては、石坂市長の弁を借りれば、大型公共施設を建設するよりも、その財源をコロナ対策で困っている市民一人一人に分け与えるということで、一律5万円でしたか、給付をすると。こういう大型の公共施設40億前後を選ぶんですか、1人当たり5万円の給付を望むんですかという、分かりやすい、対立軸ができて、有権者は5万円を政策に掲げる候補者を選んだと、これが結果として、拮抗したではないかというふうにインタビューで答えておりましたけれども、そういう側面もあると思います。それから8年の足利は実績、そして真岡は4年の実績、これを有権者おのおのが自らの目で捉えて、それを投票行動に結びつけたということにもつながっているはずでございますし、その結果が片方には落選、片方は新勝と、こういう結果になったものというふうに思います。はい、ちょっと待ってください。じゃあ下付け、斉藤さん、その後内藤さん、山根さんと。はい、下付け新聞の斉藤です。よろしくお願いいたします。すみません、ちょっと何点かお伺いしたいんですが、先ほどの質問の関連で、
今回の週末の首長選挙ではその多くの選挙で過去最低の投票率となったという結果になりました。と、まあ、石坂市長は、まあ、スナテの選挙で、まあ、政策論争にならなかったというような発言もされていますが、まあ、コロナの影響もあったかとは思うんですが、知事はこの投票率の低下をどう捉えていらっしゃるでしょうか。はい、まあ、コロナ禍の中での昨年そして今年の選挙は、投票所は、まあ、人混みができる可能性があるので、投票に行かないということでの投票率の低下はそういう影響はないとは言えないと思います。コロナ禍による中での選挙の投票率の低下がまず一つあります。それから政策、まあ、市長選挙、町長選挙、高根沢もありましたけれども、政策について、ニーズの多様化というものがあって、政策集や街頭演説などでは、そのニーズの多様化に応えられないという、まあ、今風の選挙の特徴があると思います。で、そのニーズに応えられない、答えてくれないと思っている人たちは投票には行かないと。なぜならば行かなくても誰が市長になっても行政が市役所があるいは町役場が最低限のことを以上はやってもらえるだろうと、まあ、こういういわば役所に対する信頼感ですね、こういうものがあってあえて投票所には足を運ばないと、このことによる投票率の低下、それが2つの大きな項目が投票率の低下に結びついているのではないかと、いわゆる多様なニーズに応えきれていないという部分ですね。そこにコロナ禍が追い打ちをかけたと。まあ、そこでどうすればいいのかということになるわけですけれども、やっぱり行政はもっと見える化をして、多くのニーズに応えられる、まあ、共感が得られるような情報発信を工夫していかなければならないということを、まあ、今回のミニ統一選挙を通じて改めて認識をいたしました。まあ、災害復旧、令和元年東日本台風の災害復旧であったり、あるいは里親支援であったり、非課税世帯への福祉資金の貸し付けであったり、さまざまな事業をやってますけれども、それ候補者がそれらを有権者に訴えていくのは至難の業だと思います。そういったことが今日の状態を招いている。ついては行政の情報の発信の仕方を工夫していかなければならないというふうに思ったところであります。ありがとうございます。続いてなんですが、スポーツゾーンについてちょっとお伺いしたいんですが、先週21日の栃木 SC の関西スタジアムでの試合の後に、その駐車場で生産に時間がかかるようにして、まあ、大きな渋滞が起こったということが起きました。まあ、この件について知事はどう感じたのか と今後の改善策についてどう考えていらっしゃるか教えてください。はい、まあ、その日の夕方から夜から私のところにも本来200円で駐車料金が済むはずなのに夜9時半を過ぎちゃったんで、1400円かな、1200円の200円で1400円、あるいは1200円、駐車場が出られないがために駐車料金を請求されてしまった。でさらには駐車場出るのに2時間ぐらいかかったわけですか、2時間前後という苦情が届きました。ですぐに県道整備部、それから栃木 SC の橋本社長とも話をして、今あの改善策をおのおの県は県、 SC は SC 側で改善策を考えて協議をしながら改善できるように取り組みましょうと、この道筋をつけました。今後の在り方としては、
面貸しですね、大規模工業時には面貸しで対応して、対応ができるようにすると、まあ、今回はそれが不十分だった。それから一般客に対しても指定管理者あるいは工業主催者などとともに、公共交通機関を使ってもらえるよう広く促してまいりたいというふうに思っております。また一方で駐車券を紛失したという人が何人も出たらしいんですよね。駐車券がないから生産できないので、それが混乱に拍車をかけたと、こういうことだそうでございます。で、ああいうイベントがあった場合には紛失した際に、すぐに関係者、主催者ですね、まあ、連絡をして、その主催者が予備のチケットで生産をして出してやると。で、後から駐車料金の生産をするという仕組みを作ればいいんじゃないのと。例えばこういったことも含めて駐車券がを紛失した場合の対策、それからせっかくキャッシュレスになっているのに、料金所の料金生産する場所まで行かないとどういうカードが使えるのかというのが分からない。今の仕組みはなので、30メートル先、10メートル先、5メートル先に、生産はこのカードでできますよという表示をちゃんとして、事前に用意をしてすぐに非接触で出ていくと、こういうことも含め、速やかに駐車場が出られるように面貸しも含めてですね、対応することは可能なんじゃないのという話はいたしましたので、まあ、今後改善されると思いますし、同じ鉄を二度と踏まないようにしていくことが、我々は施設を提供する側ですので、お客さんに喜んで試合を見てもらって、家路に帰れるように、家路に着くように支援をしてまいりたいというふうに思います。はい、じゃあ内藤さんから先。じゃ山根さんいいんですか。じゃあ内藤さん、はい、栃木ビジネスアイセンターについてお聞きします。アイセンターに関しては知事選の公約にも掲げていたと思うんですけども、改めてアイセンターに期待していることを教えてください。はい、まあ、AI センターにつきましては、栃木産業創造プラザ内に開所することとしたわけですけれども、ここが31日ですね。現在県内の AI の利用状況ですけれども、 2.9% AI または IoT を導入する事業所の割合が、現状が 2.9%、まあ、栃木県内の企業ですけれども、製造業、サービス業、商業の合計になります。これを今回掲げた新産業成長戦略の成果指標で 30% に、令和7年度に 30% に引き上げることといたしましたので、この普及促進に 2.9% しか使われていないものを 30% に底上げをして、事業の効率化、生産性の向上、収益率アップなどに結びつけていきたいというふうに思っております。はい、下野三谷さん、失礼しました、日経桜井さん、その後小野田さんね。日経新聞の坂井です、よろしくお願いします。とちまる安心認証について一点お伺いしたのですが、そのコロナ以降外食需要が非常に落ちている中で、自治体がその 安全性にお墨付きを与えるということがどれぐらいその飲食需要を掘り起こすことにつながるかについて、何かこう他県の事例であったり、その認証を創設にあたって参考にした指標などがあれば教えてください。わかりますか。
と確認して、後で、お答えできるようであればしたいと思います。ありがとうございます。はい、小野田さん。日刊工業新聞の小野田でございます。よろしくお願いいたします。私からの産業支援について、質問ございます。よろしくお願いいたします。会見の冒頭でも県内経済について知事の所感伺いましたけれども、県内経済企業業績中心にかなりこう厳しい、現状続いておりまして、中でも県内産業の中心である自動車および、航空関連産業の苦境が目立っております。で、自動車に関しては、世界的な半導体不足でカーメーカーが減産に迫られており、県内でもティア1、ティア2下請けがかなり、影響出ている、現状があると思います。で、自動車航空機、これは県の成長、戦略3産業のうちの2つ、入ってございまして、新たな産業、育成戦略の中でも技術開発だとか、販路開拓の中で支援を打ち出しておりますが、また別角度のですね、何らかサポートができるのかなど、そういったものも含めて知事のお考え、こういった自動車および航空産業についてのサポートをお考え伺えればと思います。お願いいたします。はい、航空機産業につきましては、飛行機が飛ばない限りは飛行機を作る必要はないわけですので、当然部品の供給も滞るということになりますので、これは世界的な問題ですけれども、コロナを収めてコロナ禍の前の状態にいつ戻れるのかと、そこがポイントだというふうに思います。現時点で航空機関連産業への具体的な支援というのは融資制度以外は県では持ち合わせておりませんが、AI センターで作業の効率化、収益率の向上、こういう点での支援はできることには今後なるかもしれません。一方、自動車産業ですけれども、これまで日産自動車栃木工場が新型 EV 車の生産ラインを生産ラインの工場を新築でいいんだね、新築で進めてまいりまして、やっと工場が完成し生産ラインも動き出したんですね。出す予定、まもなく出す予定と。で、新しい国内では最も運行距離の長い電気自動車が栃木から世界に運ばれると、こういう仕組みに間もなくなるというふうに聞いております。で、新しい車については8月ごろ発売の予定だということですので、この工場が動き出せば、半導体が来なければ、電気自動車も半導体来ないとできないねなので半導体の問題とセットになりますけれども、この工場が動き出すことによって県内の協力工場、部品工場は動き出す可能性が高いというふうに思っておりますし、中国の需要をはじめとしてお正月以降自動車関連の業界の方々が県に挨拶においでになったときには、自動車産業については去年より今年の方がはるかに生産台数が伸びているという話を聞いておりますので、そこに日産栃木工場が加われば、県内の協力業者の人たちは何らかの変化が生まれる、いい意味での変化が生まれるのではないかというふうに期待をしています。すいません、ちょっと重ねて恐縮ですが、少し触れていただきました日産栃木工場の EV の生産、これについてのですね、期待感なども含めて改めてお願いいたします。はい、これは最も市販されている自動車の中では優れた性能の電気自動車だと、
でこれだけ頻繁に災害に見舞われる状況の中にあって、まあ、いざというときには電気の供給も可能になって、その供給量も今までの EV 車よりも勝るよりもはるかに勝るわけですから、そういう点では危機管理のための生活用品の一つということにこの自動車がなってくるというふうに思いますので、両面でですね、危機管理対策の一つのツール、さらにはクリーンエネルギーで、今までの自動車の役割を、ガソリン車の役割を果たすという、この2つの面での効果というものが期待できるというふうに思いますので、まさに2050年のカーボンニュートラルに向けての栃木県としては、工場が稼働する自動車が完成し出荷されるというのは大きな一歩につながる、大きな一歩ですね、カーボンニュートラルに向けての大きな一歩にもつながるのではないかというふうに思っています。はい、朝日津倉さん、はい、ね、下助田崎さんです。すみません、ありがとうございます。下助新聞田崎です。マイナンバーカードの取得状況についてお尋ねします。県民取得率 25.9% とありますが、数字に対する知事のご受け止めをお聞きしたいのと、あと年内の 100% 取得を目指している中で、今後どういった取り組み知事として、取り組まれていきたいかお考えながら聞かせてください。はい、マイナンバーカードにつきましては、県民が今いくつでしたっけ、 25.69、 25.9、 はい、県民の取得率が 25.9 でございますので、これを100に向かって進めていくわけですけれども、まず市町の協力が必要でありますので、市町との連携、さらには経済団体などと連携しまして、企業として社を挙げて取り組んでもらうという仕組み、両面でこれから県市町企業三位一体ですねの取り組みで 100% に向けて努力をしていきたいというふうに思います。ありがとうございました。それでは皆さん、ご返事よろしいでしょうか。以上で、知事記者会見を終了させていただきます。ありがとうございました。